俺もだじょ。私も行きたいな。あのね、透明パッチ剥がれにくいように改良したの。へえ、さすがうっちゃん。ゆうか、いいでちね。うん、そうだね。やったじょ。ただし水には弱いから注意してね。出発でち。ことは口に出ちゃうよ。嘘はつけない。困った人は放っとけないよ。なんとかしたい。ちっちゃなことが見逃せないよ。くよくよしちゃう。これって単なるおせっかいね。でもやめられない。夢から覚めてまた夢見てるよ。おかしいよね。では、教科書36ページを実際に解いてみましょう。ここでは歴史的仮名遣いを使用して。授業楽しそうだね。ゆうか真面目に勉強してるでち。学校には悪い男がいっぱいだじょ。変な虫からゆうかを守るじょ。お昼休みでち。みんなお腹空いたでしょう。いただきますでち。おいしい。イエイ。うん、おいしい。よかった。ゲゴ。今のは何でちか。ちーちゃん、危ないよ。お、ちょー、ゲキー。お願い、ちーちゃん。大変。大丈夫か。はい、これ。あ、ありがとう。助かったでち。あの、あ、それじゃ。あ、待った。男の子が苦手なんでちか。うん、苦手っていうか嫌い。どうして苦手になったの。それは昔遊んだ男の子が乱暴で食い意地が張ってて無神経だから嫌いなの。最近だよな。俺、一組の巣を。あんたに話したいことがあって。何？このぬいぐるみ、どこで買えるのか教えてくれねえかな。え？その、妹が好きなんだ。そういうの。もうすぐ誕生日でさ。そうなんだ。でも、これは人からもらったもので、どこに売ってるか。僕のことを話しているでち。はあ、それにしても、横になってると、だんだん眠くなってくるでち。気持ちいいでち。ゴーち、ちーちゃん。いびき。聞き間違いよ。いや、思いっきり寝てたよな。何で聞か。ほら、喋った。はいや、
もうぬいぐるみじゃないの分かってるから。地底人、マジか。そうでち、信じらんねえけど、目の前にいるわけだし。あの、他の人には言わないでほしいの。わかった、誰にも言わない。でち、あのさ、頼みがあるんだけど。ん？妹の誕生日にこいつをうちに連れてきてくれないか。え、ゆうか、言ってあげよう。でち、うん、サンキュー、あいつきっと喜ぶよ。うん、あ、ゆうか、準備はいいでちか。はあ、あまりよく知らない男の子の家に行くのはな。きっと楽しいはずでちよ。はーい、いらっしゃい。こんにちは。はじめまして、妹のあかりです。かわいい。佐伯優香です。紹介するね。じゃーん、ちいちゃんですよ。すごい、お兄ちゃんの言ってた通りだ。地底人のジョー君だジョー。宇宙人のうっちゃんです。他のお友達もいたんだ。かわいい、嬉しい。地底人が2人、もう1人おまけに宇宙人。ねえねえ、みんなの特技は？ふーん、光るでち。へえ、地底が暗いからあんな風に進化したのか。なあ、感じ悪かったかな。はーい、今からあかりちゃんへのプレゼントを出したいからね。イエイ。よし、まずは俺からだ。あかりの好きなチャオヤのホールケーキ、ありがとう、お兄ちゃん。私はこれ。あ、じいちゃんだ。嬉しい、じいちゃんごっこができるよ。僕、じいちゃんでち。おお、僕もちいちゃんでち、よろしくでち。最後は僕たちからプレゼントでち。はい、どうぞ。おめでとうだじょ。お、それは僕のプリプリショットとつながっているから、いつでもお話ができるでち。俺もだじょ。私も。おそろいだ。さあ、Happy birthday to you! Happy birthday to you! 最後は大技でかっこよく決めるでち！あのさ、佐伯。
今日は本当にありがとうな。あかり、すげえ楽しそうだった。うん。ここまででいいんだよな。じゃ。スオ君、いい人だな。それなのに私ったら。あの。ん？送ってくれてありがとう。お、またな。お誕生日会行ってよかったな。